ファイヤークレードルのご紹介です。ポイント1つ目、料理や焚き火に便利なキャンプツーリング用のトライポッドです。ライダーズファイヤークレードルはクッカーを吊るすだけのトライポッドとは違い、特殊耐熱仕様の網を取り付けることで焚き火台としても使用することができます。直火が禁止されているキャンプ場などにおいて調理や焚き火を楽しむことができます。ポイント2つ目、フックチェーンの長さを自由調整することができます。トライポッドの火力を調整する際や吊り下げる鍋の大きさに合わせてフックチェーンの長さを自由に調整することができます。ポイント3つ目、コンパクト収納と軽量設計です。収納サイズは手のひらに収まる